When we're looking at vocal mics, we want the mic to produce the artist in a true form. And it was immediately obvious to us that the KSM-11 was doing that better than anything else. When I compared it to the other very popular mic, the 11 had a much better high end to it. It was much smoother, much more natural. I love it is because it makes my performance effortless. The vocal is just more upfront somehow. It's cutting right through. It just sounds so amazing. The goal of the KSM-11 was to make the most transparent microphone capsule that we could. Field testing is a critical component of designing a product at Shure. And working with industry engineers, we were able to identify the smallest detail decisions that had the greatest impact in design. We were getting ready for a run of festivals. A festival is your best test, really, because it's outdoors, the elements and everything. She stepped out on stage and she still had clarity. Benny was actually a totally different beast. He was a lot more comfortable, and the spill from the band was actually much lesser. Those early KSM-11 prototypes sounded great. We could have actually shipped that product, but that's not how we do things at Shure. Shure is a company that understands the bigger picture with their product and how they're designed, not just for the user, but also the audience. Rappers, MCs, they always cup the mic. That is the notorious problem with hip hop. It's not very cool to hold a microphone like this, you know? So you need a microphone that sounds good when you hold it like this or when you hold it like this. I actually talked to Shure and I said, boy, it'd be really nice if you guys had a mic that could do this. And so they sent me the capsule, the KSM-11, an early version of it. I sent back some notes. They sent me back another one and I was like, you nailed it, you got it. It is consistent whether or not your artist cups the mic. As a musical theater vocal mic, where achieving vocal clarity is absolutely sound design 101. My first experiences of it is that it is a great step forward. One of the other things to consider when you pick a vocal mic isn't just how it sounds in the room, but how it sounds in broadcast. And we were so impressed with how it came across on the streams, on the broadcast, and how it stood up to being listened to in that environment, as well as in a busy room. I love designing new microphones. As you design a product over years, you learn exactly what customers need. And being able to finally deliver that need to our customers is the most exciting part. The KSM-11 compared to other capsules, I think it's far superior. Put it in your lineup because it's going to be a natural sounding mic. We're using it on our leading man with absolutely no debate. It's honest and it does exactly what you need it to do as an engineer. I can just trust it. I can trust that capsule to get the job done. こんにちは。こんにちは。シュアジャパンの山上でございます。日々の林でございます。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、山上さん、はい。なんかすごいマイクヘッド出たみたいですね。そうなんです。待望の、新しいマイクが出てまいりました。どういうマイクなんですか？まあ、もちろんその詳細は、後ほどね、製品担当の方からしっかりプレゼンをさせていただくんですけども、まあ、概要としてはですね、まあ、一番フラッグシップモデルの、コンデンサーマイクの、まあ、マイクカプセルですねというのが、今回新たに発売になるという感じでございます。フラッグシップモデルですか？はい、フラッグシップモデルです。今までフラッグシップモデルって、はい、KSM9 がフラッグシップモデルだったと思うんですけれども、要はもうその上ですよね。はい、一番上のグレードという、理解で合ってます。 KSM9 は、約私が入社した時のタイミングで出たので、もうかれこれ15年ぐらい前のボーカルマイクだったと思うんですけど、そのさらに上行くものってことですよね。そういうことになります。お、はい、やっぱりこう時代の進化に伴ってワイヤレスっていうのもね、アナログワイヤレスからどんどんデジタルワイヤレスっていうのがこう主流になってくるというか、まあ、置き換わりがどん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 進んでいく中で、やっぱりこう、伝送側のオーディオのクオリティが上がってくるってなると、当然求められるマイクカプセルのオーディオのクオリティっていうのも高くなってくるということで、まあ、さらに KSM9 の上を行くクオリティのマイクヘッドを開発したというような背景になってます。それは大変興味深いですね。ありがとうございます。じゃあなんか早速どういうものかご説明ちょっといただいちゃってもいいですか？そうですね、その前にちょっとご紹介というか、になるんですけども、今日はですね、今年の2月にグランドオープンいたしましたトレジャーアイランドコーポレーションスタジオ平和島ですね、こちらの A スタジオっていうところを借りて収録をしております。まあできたばっかりなんでね、すごくこう新しい感じで綺麗な
スタジオなので、すごい雰囲気もいい中やらせてもらってるんですけど、今年の2月オープンですからね。はい、出来たてほやほや、まだ新築の香りが漂ってる感じですからね。はい、いい匂いですね。いい匂いですね。いい匂いですね。はい。はい、という感じでございます。まあ、流通センター駅、モノレールの流通センター駅からのアクセスも非常にいいところなので、もしよければ皆さんぜひ使っていただけると嬉しいななんて思ってます。じゃあここからちょっと製品の話に入っていきたいなというふうに思うんですが、一度ですね、弊社の製品担当田中の方にバトンタッチをさせていただいて、製品のプレゼンテーションを送らせていただきたいと思います。では田中さん、よろしくお願いいたします。はい、先ほどご紹介に預かりました、シュアジャパンのマーケットデベロメント田中と申します。これから KSM11 のですね、プレミアムコンデンサーマイクカプセルについてお話しさせていただきたいと思います。はい、ではスライドめくりまして、アジェンダから参ります。まず KSM11 の特徴、ターゲット層、SKU 型番情報と、そして KSM 製品の比較といった流れでご説明させていただきたいと思います。はい、ではまず KSM11 の特徴です。KSM11、3つのポイントがございます。1つ目がシュアのプレミアムコンデンサーマイクロフォンという点、2つ目がクリアで明瞭性のある原音に非常に忠実な音という点、そして3つ目、カプセルの軽さとなっております。では1つ目のプレミアムコンデンサーマイクロフォンの方から見てまいりたいと思います。はい、まずですね、こちらのスライドはですね、シュアの歴史を語っているスライドにはなるんですけれども、まず創業者のミスターシュアさんが非常に大切にしてきた言葉がありまして、私たちは絶対的に完璧な状態を達成できないことをよく知っていますが、それを目指して努力することを決してやめませんといった、言葉になります。つまりですね、シュアは常に新しいものを開発していく姿勢を大事にする会社でして、完璧を目指して常に進化してきております。皆さんよくご存知の UHFR だったり、AXT アナログに始まりまして、多くのお客様に支持されるアナログのワイヤレスシステムから、時代はどんどんデジタルに、変遷して移行してまいりまして、ULXT だったり、ついにはフラグシップモデルの、AXT デジタルと、さまざまな使用環境や価格帯に合わせたデジタルワイヤレスマイクロフォンシステムを、世の中に送り出してまいりました。でこの編成に伴いまして、マイクロフォンも実は進化をしてきてまして、KSM9、 先ほど林さんがお話しされたと思うんですけれども、15年ほど前に出てきた KSM9 があったり、あとは KSM8 が出てきたり、その後にですね、今年2022年に KSM11 というものが出てまいります。はい、ではなぜ KSM11 を世に送り出すのかということなんですけれども、シュアが業界の中で最先端のワイヤレステクノロジーを提供するリーディングカンパニーとしてのプレゼンスが非常に浸透してまいりました。先ほども申し伝えた通り、さまざまな価格帯、使用する状況に合わせた製品を高い品質で世の中に出し続けております。我々は最高峰のワイヤレスシステムの AXTD に見合う最高峰のカプセルを発売してほしいというニーズがあることを知っておりました。で今回ついにですね、完璧に設計されたシュアのワイヤレス製品によく合う、よりハイエンドのマイクカプセルの発表することになりました。これによりですね、送信機本体からマイクカプセルまで全てシュアの製品で賄うことができるようになりました。KSM11 の音質に関しましてはこの後も述べさせていただくんですけれども、完全なる低音豊かな中音域、そしてどこまでもきめ細やかな高音の絶妙なバランスが特徴かと思います。はい、では KSM11 とはということでして、まず独自に開発いたしましたマイクカプセルが 151dB に及ぶ高い対音圧との卓越したダイナミックレンジを実現しております。4分の3インチのゴールドダイヤフラムを使用した特別に開発されたマイクロフォンカプセルになります。耐圧性に優れたへこみに強い高加工性のグリルを使用しておりまして、吹かれ低減のポップフィルターも採用していることによって、安定性にとても優れた自然な音を実現しているかと思います。指向性もですね、こちらカーディオイドのみとなっておりまして、軸外の位相歪みが低減されて、純粋で音が詰まったようなサウンドが特徴かと思います。原音に非常に忠実です。でこの後ですね、実際にエンジニアさんのお言葉とかございますので、そちらの方ぜひご覧になってください。はい、ではこちらのスライド F 特になります。非常にフラットで、ライブサウンドで扱いやすい周波数特性になっております。はい、ではカラー展開見てまいりたいと思います。カラーはですね、ブラックとニッケルの2種類をご用意しております。
私が今喋ってるマイクも実は KSM11 のブラックを使ってます。はい、で先ほど3つ目のポイントで軽さということを挙げましたので、実際にカプセルを計測してみた結果をこちらに、見せてます。 KSM11 はですね、徹底的に合理化された設計によりまして、余分な部品と重量が取り除かれ、シュアのワイヤレスヘッドと比較してカプセルの大きさが全体的に非常に小さくなり、軽量になりました。例えばなんですけれども、 SM5% に比べますとだいたい 20% ほど軽くなっております。はい、こちらのスライドではですね、横軸が原音に忠実という部分を示しておりまして、縦軸がハウリングマージンを示しているんですけれども、他のコンデンサーマイクロフォンに比べて KSM11 はハウリングマージンもしっかり取れており、音が自然で原音に非常に忠実なマイクロフォンというのがこちらのスライドを見ていただくことでわかるかと思います。ライブサウンドの収録やクオリティの高さが要求される配信などにデジタルワイヤレスシステムが必要とされる昨今の現状に非常にマッチした製品ではないかなと思います。はい、では次にターゲット層を見てまいりたいと思います。もちろんターゲット層はですね、こちら最高峰のコンデンサーマイクカプセルということですので、プロフェッショナルのライブオーディオエンジニアさんやアーティストさん向け、またもちろんさまざまな機材をお持ちになっている PA 会社さんにおいて、より一段階上のマイクカプセルを求めるお客様用に持っていてもいい機材なんではないかなと思います。またカプセルが小さくなったことにより、スマートなテレビ映りを求める方にも向いた製品かと思います。はい、では SKU 型番情報を見てまいりたいと思います。まず今年の4月ですね、 KSM11 のカプセル、ブラックとニッケル、また取り替え用のグリルもですね、それぞれ出ております。で次にですね、実は2022年今年の6月に発売される予定なのが KSM11 の送信機と一緒になったバンドルタイプですね、こちらが出る予定でございます。スライドに書かれてありますように、ハンドヘルド送信機の AD2、ADX2、ADX2FD ですね、こちらの3モデルございまして、帯域は G56、K56、JB、そして Z16 とあるんですけれども、 Z16 の 1.2GB 帯のみ AD2 のハンドヘルド、こちらのみの展開となっております。その他ご不明点がございましたら、ご担当の営業さんへお問い合わせをしてみてください。はい、では最後に KSM の比較に参りたいと思います。はい、では KSM 同士の比較ということで、KSM8、9、11とございまして、まず8は種類からしますとダイナミックになりますので、9と11とは違います。で指向性にはなるんですけれども、9はですね、指向性が選べる仕組みになっておりまして、スイッチがあってカーディオイドだったりスーパーカーディオイドだったり切り替えることができます。11は、これに対してカーディオイドのみになります。で色はですね、3つとも、ブラックとニッケルの展開で、ここが結構大きなポイントで違うかなと思うんですけれども、 KSM8、9はワイヤードが出てるんですね。ただ KSM11 はワイヤードがございません。でワイヤードにしたいときどうするかということですね、こちら次のスライドなんですけれども、 KSM11 を有線で使用したい際は別売りの VPH ロングマイクロフォンハンドルという製品を組み合わせていただけますと、有線でもお使いすることができます。で次にですね、8、9、11のグリルを見てまいりたいと思います。11はですね、こうして並べて見てみますと8と9を合わせたようなデザインとなっておりまして、8のロゴにシンプルな KSM9 のデザインを模したものとなっております。最後に、グリルを閉じ外してみて内部を見てみますと、皆様思った以上に中身が違うので驚くかなと思うんですけれども、8はデュアルダイン初のデュアルダイアフラム設計のダイナミックマイクロフォンカプセルであり、9はスイッチの切り替え式が可能な2種類の指向性のボタンがスイッチがあるのが特徴かと思います。以上でですね、私の方からの KSM11 のプレゼンは、終了させていただきたいと思います。はい、田中さん製品プレゼンありがとうございました。はい、ありがとうございました。今後のライブサウンドのトレンドとなるボーカルマイクになることを期待しております。ありがとうございます。すごい商品でしたね。ぜひ楽しみにしていただけると嬉しいなと思っております。はい、ありがとうございます。で早速なんですけれど、いくつか質問があるんですがよろしいですか。もちろんでございます。グリルの洗浄方法なんですけど、 KSM11 ってどうやって洗浄されますか。はい、そんなご質問も来るんじゃないかなと思いまして、早速ですね、ここにご用意したものがございます。はい、で、一応構造としてはですね、従来通りというんでしょうか、グリルの部分っていうのをくるくるひねって取り外しが可能になってます。はい、
で、取り外していただいたグリルの内側にはですね、こういう、まあ、ウレタンのスクリ、スポンジが入ってますので、これを外していただいて、まあ、よく皆さんが従来やられていたですね、歯ブラシを使って、例えばアルコールだったり中性洗剤というものを使ってシャカシャカ、磨いていただくということが、できるようになってます。ちょっとね、KSM8 とかはこう内側に撥水フィルムがついてたりして、洗浄方法が特殊だったりしたんですけど、これはまあ従来通りの、洗い方ができるというふうにご理解いただいて大丈夫です。なるほど、はい、じゃあだいぶメンテナンス性もね、いい感じになってきたんですね。まさしくですね、やっぱりまあもう言わずもがなですけど、コロナの時期ですので、グリルの洗浄って皆さんすごくこうシビアにというか、気にされてる部分だと思いますので、その点はご安心いただけるかなと思います。はい、はい、ありがとうございます。次に、はい、従来、使ってらっしゃる UHFR ユーザーさん、 AXT ユーザーさんでも KSM11 って対応できますか？もちろんでございます。なので、まあ、やっぱり UR2 だったり AXT200 ってかなりのユーザーさんが今使っていただいていると思いますが、もちろん、その送信機能を使うことができますので、まあ、なんて言うんですかね、ワイヤレス、ま、ごとまるっと買わないといけないってなるとね、ハードルがちょっと高くなっちゃうと思うんですけど、すでにお持ちの送信機に使っていただけるっていう仕様になってますので、その点もこうなんて言うんですかね、まあ、ハードルが低いというか、お試しいただきやすい製品になっているかなというふうに思います。はい、はい、次に KSM9 について先ほども、触れられてたと思うんですけれども、その9と11の、大きさ的な話、はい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 、その辺のちょっと比較っていうのをちょっとしていただけないかなと。もちろんでございます。こちらにあるのが KSM9 ですね。でこちらにあるのが KSM11 です。なので全体的なデザイン感としてはかなり KSM9 に近い、形になってます。ただですね、まあ、ちょっと、画像だと見えるかなっていうのもあるんですが、マイクの長さがですね、若干短くなってます。約6ミリぐらいですかね、長さ的には短くなってるという感じですので、実際に送信機に装着をした場合のこの、送信機と合わせた全長、このサイズ感っていうのは、まあ、9をつけた時のこのなんていうんですかね、長って感じちゃう感じに比べるとだいぶ短く、コンパクトに見えるんじゃないかなというふうには思います。なるほど、はい、はい、それから気になるお値段なんですけど、はい、お値段ですよね、気になるところですよね、はい、やっぱり一番まあフラッグシップで、ハイグレードハイエンドなモデルっていう形になりますので、 KSM9 よりも少し上のレンジになるというふうにご理解いただければいいかなと思います。で、詳細なまあ価格についてはですね、日比野さんの方にお見積もりを取っていただけると嬉しいなというふうに思っております。お任せください。最後に、はい、出荷時期なのですが、いかがな予定ですか？はい、今頑張って在庫をですね、どんどん作ってる途中なんですけども、日本での発売はだいたい4月の末から、5月上旬ぐらいに発売をさせていただくという見込みで、準備を進めております。またこれ正式な日程というのが確定しましたら、まあ、リリースという形でご案内をさせていただきますので、ぜひこうお楽しみに、お待ちいただければと思っております。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ではですね、まあ、私たちの方での製品のまあお話というのはこのあたりにさせていただいて、次のコーナーは実際のエンジニアさんにこの KSM11 を試していただいて、でこの試していただいた感想を、語っていただくという、まあ、エンジニアトークというコーナーに移っていきたいというふうに思います。それではですね、ご覧ください。はい、シュアジャパンの井上です。それではここからは、実際に KSM11 を現場でご使用いただいたサウンドエンジニアの西川一三さんにインタビューをしていきたいと思います。エンジニアの西川一三さんです。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、まさにここも会場の一つと思いますが、はい、そんな中お邪魔してしまい、すいません、ありがとうございます。ご協力ありがとうございます。じゃあ実際に、はい、今回のツアーで私がマイクを持って行ったのです、はい、リハーサルスタジオに持って行ったわけですが、はい、そこからリハーサルスタジオと2公演使っていただいて、はい、実際の KSM11 の音質の評価だったり、はい、使い勝手ですね、はい、現場の使い勝手的なところって印象いかがだったでしょうか？最初にお借りして、まあ、スタジオで、まあ、喋ってみてチェックしてみたんですけど、はい、まあ、いわゆるコンデンサーマイクという感覚での気持ちでお借りしてみたんですけど、はい、なんか
いい意味で裏切られたというか、なんかすごい身の詰まってる音というか、なんかダイナミックに近い感覚というか、なるほど、ちょっと不思議なマイクだなと思います。まあ、他になんかあんまりこれコンデンサーマイクですって言われて、そう感じる人なかなか少ないんじゃないかなっていう感じの音の密度が濃いというか、はい、あのいわゆるのとはちょっと違うなっていうのがまあ第一印象ですね。なるほど。とにかく音の引っかかりがいいというか、声の引っかかる場所がその下から上までどこでも引っかかるっていうか、なんかどう表現したらいいか難しいんですけど、はい、なんか声がすごく乗りやすいですね。で、こうライブやってきて思ったのは、まあ今やってるバンド、女性ボーカルと男性ボーカルがいいんですけども、女性ボーカルがものすごくて、その音の乗り方というか、はい、普通なんかこう、さらっと綺麗にっていうよりは、もう本当に女性なのにこう身のギュッと詰まった、あの、音でこう、出てくるというか、はい、すっきりというよりは、なんかこう、密度の濃い音というか、うん、なるほどですね。そういうふうな感じですね。フラッグシップのコンデンサーマイクっていうところに KSM11 は位置してくるわけですけど、はい、かぶりのところですよね。そこが最初のイメージとして多く持たれる方多いんですけど、実際使っていただいてかぶりっていうところでは、いや全く気になってないです。現状2本やらせていただいて、はい、かぶりが気になることは一度もなかったです。なるほどですね。そしたら音質の使い勝手っていうところとかぶりの両方両立しているような、そうですね、イメージっていうところですね。そうですね。ありがとうございます。いや、使いやすいマイクというか、はい、いや、本当になんか珍しいマイクだなと思います。なんか、はい、今まであんまり感じたことないようなイメージ。そうですね。なんか、いいとこ取りみたいな感じですね。なんかダイナミックとコンデンサーの。音の作り込みやすさ、はいはい、的なところはいかがだったでしょうか。特に問題なくというか、はい、その、根詰めなくても、なんか、あの、逆に EQ の聞きもすごい、もう本当に引っかかりが良くて、あの音の。で、ここ、まあ人によってはやっぱ多少補正の EQ かけなきゃいけない場合は、もちろん、どの前使ってもあるんですけど、はい、まあそんな、何も悩むことはないというか、素直に反応してくれるので。なるほどですね。使いやすかったですね。ちなみにEQ の方は、はい、どうなんですか、よくある話かもしれないんですけど、こう削っていく、はい、っていうような感じです。もしくは、サウンド自体に安定感があって、はい、足していくような感じができるというか、そういったところってお金が。まあ、どっちもやってます、今現状は。うん、でも足すとこって言っても本当に、上ちょっと足してるぐらいで、あとは下のその人の癖の場所の処理をしてるだけなんですけど、それぐらいですね。そんななんか大きな息をしなきゃいけないっていうことはないんじゃないかな。今回モニターエンジニアの方も初めて KSM11 使ってくれたと思うんですけど、何かフィードバックとか印象とかって、いや、なんかその、ワイヤレスっぽくないですよね、みたいなことは言ってましたけどね。不思議、まあ、でも不思議がってはいましたね。なんか、こんなんもですね、みたいな。はい。なかなか、僕もすごい珍しいマイクだと思います。ああいうタイプのマイク。音の特性的に、っていうところですかね。もちろんポジティブな。そうですね。はい。もちろんもちろん。で、まあ EQ であったり、そういったところもそこまでいじらずにできてしまってるみたいな。多分そういうことだったんだと思います。はい。あと、まあ歌ってる側がやっぱりすごい感じてるみたいですね。ミュージシャン側の方が、はい。うわってなってましたけど、ね。こんなに歌いやすくなるんですかみたいな。なんかそんな感じです。それ嬉しいですね。はい。やっぱそのあれですよね、言ってるその音の引っかかりぐらいでこう乗っかれるというか、はい、まあその分なんか
力もいらないというか力まなくて済むようなマイクではあるような気がしてますね、うん、なんかライブの音聞いてるとなんか普段よりちょっと抜いてるけどちゃんと音は乗っかって抜けてくるみたいな、はい、うん、今回 KSM11 でもう実際使われてるアーティストさんが今担当されてるバンドさんでお二方いらっしゃると思うんですけど、お二方とも使っていただいてるという状況ですか。使ってます、ね、はい、使ってます。お二方ともポジティブなイメージというところですか、はい、欲しいと申しております。まあ西川さんにとってこう理想的なマイクでしたでしょうかっていうのは、まあ、アーティストさんによって担当される方によって、はい、様々なケースがあると思うんですけど、ね、はい、今回のツアーに関しては、はい、使い勝手も含めてどれぐらい理想的に近いマイクでしたでしょうか。ああ、でも、まあ、今まだ2本ですけど、はい、先ほども言ったようにその女性ボーカルのハマり具合がすごくて、なんかどうしてもそのピーキーだったりとか、細かったりだとかっていうことが、ええ、まあ、女性ボーカルありがちなんですけど、はい。まあ、ないっすよね。で、太く出るし、太く出るっていう言い方もちょっとおかしいのかな。まあ、密度の濃い音というか、うん、なるほど、なるほど。なんか負けない音というか、はい。いろいろ混ざった時に、しっかり前に出てくるっていう印象ですかね。なんかそのね、男性ボーカルはやっぱり女性ボーカルの方がどうしてもそういう難しい部分が多いと思うんですけども、はい、まあ、解消、すごい楽に解消させてもらったみたいなところがあります、ね、なるほど、うん、あとユニットのオンオフの距離感とか、はい、そこによって出てくる変化とか原因の感触とかっていかがだったんですか。そんなに大きくこうバーっていうようなことはなかったですね。なるほど。比較的まあこうやってもそんなに大きくはいなんか変わらないというか、歌ってる側の方が余計コントロールしやすいような気がするんですね、この感じとかって、うん、なるほどなるほど。うん、逆にモニターはイヤモニ使ってらっしゃいますよね、はいはいはい、そこの、 帰ってくる音で、ご本人方も調整しやすいっていう。あ、でもそれは言ってました、本人。あ、そうですか。はい。すごい調整しやすいって言ってました。デザイン的なところなんですけど、そこをまあ石川さんが含めて、はい、アーティストさん本人とか、から何かコメントってありましたでしょうか。アーティスト側からは特になかったですけど、はい。僕はまあ、見た目かなりいいと思います。ありがとうございます。なんか高級感もあるし、なんか、やる気出ますよね。はい、やる気です。やる気出るの一番ですよ。ありがとうございます。見た目はすごいいいと思います、ね。ありがとうございます。見た目大事ですからね、本当に。そうですね。はい、なんかシルエットでアピールできるところっていうのは、ね、メーカー的にも非常に大事なところだと思うので。かっこいいマイクはかっこいい音がするみたいなね。ありますからね、なんか、その印象でやっぱり。はい。はい、まあ、他のエンジニアさん。はい、他の現場会場で使っていただいているエンジニアさんに何かこういうことで悩んでるんであれば KSM11 を使ったら解決できるかもよみたいな、そういったお伝えいただける内容ってありますかね。何なのかな。でもそのさっき言ってた女性ボーカルで悩んでたら一回試してみる価値はあると思いますね。すごく楽になるかもしれないです。ここはすごく楽になりました。今までじゃあ少し苦労されていた部分があったっていうのですか。まあ、そうですね、まあ、かぶり問題だったとか、やっぱそのちょっと張った時のピーキーな感じとか、はい、なんかそういうのを例えばそのダイナミック EQ だったりそういうもので処理してたところは、はい、まあ、なくなったみたいなところがちょっとあるかもしれないですね。何度も同じこと言っちゃうんですけど、はい、まあ、音の引っかかりがいいんで、例えばその低い声でうまく埋もれて聞こえないとか引っかかりが悪いみたいな、まあ、そういうとことかもしかしたら解消されるかもしれないですね。なんか、うん、
面白いマイクです、うん、本当に。どこでも乗っかっていけますねみたいな、僕はそういう印象を受けました、ね。はい、とにもかくにも一回使ってみたらどうですかとは思いますけど、なんかその多分使ってみると、ああこういうことかっていうのは、ちょっとなんかうまく説明できてないですけど、うんうん、変にそんなにボリュームグイグイ上げなくてもちゃんと聞こえるというか、はい、まあ、しっかり量感も含めてちゃんと前に出てくるっていうところですかね。ハイの感じとかも、ハイの感じは僕は正直な話していいですか、本当に、はい、もうちょっと正直な話だったんですよ。でそこは足してるんです実は、その上の抜け部分は、はい、でもまあそこ足さなくてもいいパターンもあるだろうなと思ってるんですけど、まあ、今回やってるそのライブに関してはちょっとその貸した方がいいなって思ったんで貸してるんですけど、はい、あのまあ上はそうですね、いわゆるあのコンデンサーマイクのこう 8K から上の、まあ、十何 K とか、はい、あの辺がビュンって出てる感じでは全くないじゃないですか、うん、まあその印象で多分喋っちゃうとあれって思っちゃうかもしれないですけど、はい、でもなんかそこじゃなくてっていう感じですね。あのミッドローのとこのあたりとかの引っかかりやすさ、うん、ハイは少し調整されてるということですが、うん、まあそこで少し悩んでる、うん、エンジニアさんとかには解決できるかもよっていう、そうですね、ところですかね。はい、はい、まあかぶりであったりかぶりもだいぶ解消されるんじゃないですかね、はい、僕今回は一回も気にならなかったんで、うん、まあまあまだ2公演ですが、はい、そんなに気にはなんですね、はい、今回ですね、まあ、ツアーのリハーサルからちょっと使っていただいて、うん、だいぶ印象的にはまあ、ポジティブな評価をいただいているのかなと、うん、はい、思います。西川さんもツアーのもうまさに真っ最中ですが、そうですね、はい、お忙しい中ご協力いただいてありがとうございます。お願いします、はい、いつもありがとうございます、お願いします。じゃあこれでエンジニアインタビューを、終わります。あ、それではスタジオの林さん、山上さんにお戻しします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。やっぱりお客様が一番気にされている部分っていうのは、実際のエンジニアさんに試してもらった生の声っていうところだと思いますので、きっと皆様にもお楽しみいただけたんじゃないかなと思っております。そのね、コメントの中でかなりこうお褒めの言葉をたくさんいただいたりしたので、まあ、メーカーとしては非常に嬉しい、気持ちでいっぱいなんですが、まあ、ともかく、はい、ご視聴ありがとうございました。大変いい言葉いただきましたね。ですね、はい、じゃあここトレジャーアイランドスタジオさんで収録させていただいてるじゃないですか、はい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 、早速なんですけどライブ感っていうことで実際のエンジニアさんにちょっと声かけさせていただいて、で今ここで声もらえません？ここ今からですか？今から。おお、大丈夫なんですか？いや、いいんじゃないですか。まあぜひご協力いただけるんであればね、嬉しいですけど、まあでもどんなコメントがね出てくるのかちょっとこうおっかなびっくりなところもありますけど、もしまあやっていただけるんだったらぜひ。大丈夫そうですか？あ、大丈夫ですよ。多分。ちょっと声かけてみましょうか。行ってみましょうか。はい、じゃあ行ってみましょう。はい、行ってみましょう。はい、ということでお呼びいたしました、はい、トレジャーアイランドさんの、あさとさん。あさとです、よろしくお願いします。お願いします。中澤さんです。中澤です、よろしくお願いします。お願いします。 YouTube やってるんですよね。やってますね。実はやらせていただいてます。トレジャー TV、 トレジャー TV、 いつも楽しみに見てます。またすいません、すいません、ありがとうございます。ダルカンシエルのチーム僕も大好きです。ありがとうございます。ご協力ありがとうございます。ありがとうございます。収録で伝っていただいてありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ早速ちょっと使用感を見ていただきたいんですけど、今もお渡ししたんですが、まず持っていただいた時の感じ、バランスとか、ちょっとその辺ご意見いただいてみていいですか。もちろんでございます。うんうん、じゃあ浅戸さん。結構5%SM58 の時とか、うんうん、結構僕
結構重いなって思っちゃうんですよ、うん、結構こう動かしてる時とか結構やっぱ先っちょ重たいなって思うんですけど、この子だと全然なんか芯がぶれない感じがすごくしますね、うん、今こうやって重心的な感じってことですか、すごい扱いやすいなって感じはとってもします、はい、うん、中澤さんどうですか、持った感じ特に今本当に僕初めて持つんですよ、あそうなんですね、本当にあの予備知識なしで今、うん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 、新鮮な感想を出そうかなと思って、はい、まあ、こういうのってなんかうんうんうん、なんかあらかじめ確認して確認、うんうん、なんか確認して多分収録臨むとかのが多分多いかなって思うんですけど、第一印象は全然持ちやすい、あじゃあ全然重くもないしバランス感も含めて、そうですね、うん、なんかそれこそアーティストさんとかに渡された時とかもね、その辺結構気になさる部分だと思うんで、はい、ありがとうございます、うん、ね、あの製品プレゼンの中でもねちょっとあの重さについて触れてたところがありましたけど、うんうん、一応まあ 150g っていう重さになってるんですね、うん、で例えば KSM9 っていうのが 196g っていう感じなので、うん、まあ 50g 弱ぐらい KSM9 よりは軽いっていう感じで、シュアのヘッドの中で一番重量的に近いやつがベータ87とか、うんうん、あのあたりあれが 147g とかそのぐらいだったので、だいたい重さのイメージとしてはそれぐらいですね、うん、SM5% のヘッドはもっと全然重いので、やっぱり 5% だったり KSM9 と比べ、うん、あ KSM8 と比べてもそうですね、うん、だいぶ軽くなってる、そうですね、で、うん、そのヘッド部分が軽くなるとやっぱり全体のこのなんていうんですか、重心っていうんですかね、うん、でも変わってくるので、だいぶこう、うん、こう持った時のなんていうんですか、違和感、先端が重くて頭下がっちゃう感っていうのはあんまり感じないかなと、パフォーマンスに、はい、うん、ですね、ですね、うん、思います、ありがとうございます、うん、ありがとうございます。じゃあ早速一番肝の音の部分ちょっと確認していただきたいんですけど、うん、いいですか、もちろんでございます、はい、ぜひ。じゃあイヤホンつけ使っていただいて、ウェッジで聞いていただいてっていう感じですかね、はい、はい、じゃあ、ね、ハロツーテスト、ヘイテスト、ハロツーチェ、ハロツー、いいですよこれ、どういいの、めっちゃいいです、どういいのか、いいです、どういいのか伝えても、伝えてもらって、ツハロチェエイチ、あのコンデンサーなんですけど、うん、あのガッツある感じですね、ガッってくる、あの手話のダイナミックの良さもちゃんと出てるコンデンサーですね、はあ、はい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 、ツハツハロチェ、一回ちょっとKSM9 の方もあるので、はい、ちょっと聞き比べたいんですけど、やっぱ重さがすごいですね、うん、重さの違いめちゃめちゃありますね、持ち比べると、ね、そうですね、特に重いなと思っちゃいますね、はいはい、こうやって比べちゃうと、ね、ツーハロチェヘイチ、ツーハロツ、ツーハロチェヘイチ、そうですね、音の差で言うと、うん、僕の声って結構ドンシャリで、うん、なんか2キロ3キロとかエイエイしちゃって痛いんですよ、マイクを通して聞くと、なんですけどないんだと僕痛くなっちゃうんですよ、うん、結構痛くなっちゃうんですけど、そうなんですよ、この子は結構ナチュラルなんで、イレブンの方は、うん、いいっすね、めちゃめちゃいいっすね、あー合ってる感じ、そうですね、はあ、はあ、はあ、そうですね、指向性の感じはやっぱこっちの方が結構広いなって思っちゃうんです僕、はいはいはい、これカーディオイドなんですけど、カーディオイドの中でも結構広いなっていう印象がないんであって、なんでモニターとかで使うとちょっとマージン稼ぐの頑張んなきゃっていう印象が結構ないには僕あって、 音は好きなんですけど、モニターで爆音で返すとかだと結構しんどいなと思うんですけど、こうやってあーって喋りながら聞いた感じは全然カーディオでしたよね、そうです、そうですよね、全然いいですね、ちゃんと芯に音が来る感じめっちゃいいと思います、ちょっとヘッドホンでも聞いてみていいですか、あ、ぜひぜひお願いします、ツハロチェヘイチ、ツハロツフフフ、やっぱそうですね、ヘッドホンの方がローとかミッドの低位の感じがやっぱ福岡でめっちゃ綺麗ですね、コンデンサーなのに上もちゃんと出てるし、ツハロ、ありがとうございます、ちょっと先輩も聞いてみてください、これ聞きたい聞きたい、中澤さんの番でまだ聞いてないからね、はい、
つですははははつですはははふふふはつですはははふふつはははふふふふふはは、へいつです。はは、ふぅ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 。おぉ、綺麗っすね。かなり。ぜひ、ナインと。うん。聞き比べてください。なんか、ナチュラルでもあるんですけど、なんか、立ち上がり早いですかね、これ。そんな。アタックの。うん、アタックの。確かに。それは確かにあるかもしれないですね。あのダイヤフラムの K も、うんうんうん、割とコンパクトなタイプっていうのもありますし、はい、もしかすると確かに音の立ち上がりってところに影響はあるかもしれないですね。うち AXT のアナログなんですけど、はいはい、まあ、デジタルのせいも多分あるのかなと思うんですけど、結構カッてくる感じはすごくあって、はいはい、でもなおかつ綺麗ですよね、うん、びっくり。え、めっちゃいいよ。聞き比べてみます。はい、ナインと、はい、この重みはやっぱ馴染みありますね。持ち比べちゃうとやっぱすごいですよね。感じちゃいますね。46グラムの差を感じていただいてるって感じですね。はい。つつ、ははははは、ワンツースリーフォー、はは、へい、そうね。うん。つ、はは、へい、ふぅ、ふぅ、はは、つ、です。うん。そうですね。でも似て。方向性としては一緒なんですかね、うん、あのジャンルキャラクター的には結構近いとは思います、うんうん、そうですよね。わかります。ヘッドホンでも聞きますね。ははは、ふっふっふ、ですですです、はは、つは、へい、です、ふっふっふ、ははは、いやいいな。ねね、全然、あ、すごいっす ね、めっちゃいいですよね。え、うん、欲しくなっちゃいますね。欲しくなっちゃいますよね。欲しくなっちゃいます。買いますかね。欲しくでもね。これね。そうね。ご了承したいな。そうですね。いや、めちゃくちゃ綺麗だな。つはは、ふふふふふ、へいです、つは、へい、参加できてよかったな。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、どうします。続いて、はい、あのウェッジを使ってスピーカーから出た音っていうのでも。ぜひお試し聞いてみていいですか。はい、多分そっちの方がね、さらにそうですね、はい、そうですね。そしたらウェッジで聞いてみたいと思います。お願いします。へへへへ、はは、はつはろチェへいちつはろつ、そうですね、やっぱあの確かにさっき中澤さんが言ってたみたいにアタックの速さ確かに、うん、そうですね、うん、あの立ち上がりの速さ、フラムの揺れの感じはやっぱ確かに、うん、さっきのナインと比べると全然つ早い気はしますね、やっぱり、うんうん、つハロ、やっぱこの、うん、ダイナミックマイクみたいなガッツ感、モニターとかやってると結構欲しいじゃないですか、うんうん、これで音を聞かせてるので、ね、うん、床何も含め、うん、つハロ、つ、これめちゃめちゃいいですね。はー、やっぱずれるとすぐはー音消えるのもめちゃめちゃマージン稼ぐの全然、うん、楽になりますね、うん、あとこれ握ってもいいんでしたっけ。あの お試しいただくのは全然大丈夫ですよ、はい、これも握るのも考えて音作られてるんでしたっけ。まあ、ある程度握った時でも自然な音色になるっていうような仕上がりには結果的になってます。じゃあちょっと一回握ってみます ね、はい、つはろつへいです、はろつちは、おでもあれ、握った時にやっぱ出てくる周波数の帯域ってもう基本決まってて、もうフィーンって言い出すんですよ、基本握ると。でも全然ないですねこれ、ハーツ、もう本当握っちゃう人に対してもうここ持ってよとか、もういやいや、もうそもそもそこ握るのやめてとか言っちゃうんですけど、これだったら全然気にならないですね。ハーロツ、今聞いてても全然ですよね、ね、びっくり。ツハーロチェ、お、すごい、これめっちゃすごい。中澤さんもつ、はは、あ、やっぱ、うん、つ、ふふふ、はは、あ、そうね、あ、自分でやるとなおさらわかるね。つ、はは、です、ワン、ツー、はは、
はーはーうんうんうんすごいすごいああなんかいいっすね楽しくなる、ね、実はこれも予備知識入れてなかったんですけどその海外のエンジニアさんにいろいろ試してもらったコメントとかって、まあ、手話の本社の方でいろいろもらってて、はいはい、その中にそのまあ、英語だとカッピングって言い方するんですけど、はいはい、握っちゃうことを、はい、こう握った時もまあ音色の変化がすごい少なくて使いやすいねなんて声が結構実は上がってきてたりしたんですよ、うん、なんでまあそれをねあの先に言っちゃうと植え付けちゃうなと思ってそうあえて正直言わないようにしてたんですけどだけどそうあの自然にそのご感想がいただけたっていうのはもうその本当なんだなっていうのをちょっと今改めて感じることができて、うん、めちゃめちゃ思いましたそれは、うんなるほどね。すごい。すごい。どうもありがとうございます。とんでもないです。とんでもないです。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。そんな、発売開始前の、KSM11 ですが、なんと、明日より、リハーサルスタジオ様で即ご利用できるキャンペーンを行います。キャンペーン内容としては、リハーサルスタジオさんに KSM11 をはじめとするボーカル用マイクロフォン一式を常時展示いたします。手話公式 LINE アカウントでお友達になっていただくとその場でお試しいただくことができます。対象のスタジオ、はですね、トレジャーアイランドスタジオ様、芝浦スタジオ様、世田谷スタジオ様、羽田スタジオ様、オンエア大久保スタジオ様、サウンドクルースタジオ様、スタジオイーラ様、以上になります。皆様この機会にぜひお試しいただけると嬉しいです。はい、林さんキャンペーンのご説明ありがとうございました。ありがとうございました。トレジャーさんも音質面のコメントいただいたりとかいろいろとご協力いただきましてありがとうございました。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 トレジャーさんからコメントございますか。はい、まずは、このような場に参加することができてすごく刺激にもなりましたし、はい、とても光栄なことだと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。スタジオの予約も随時お受けいたしますのでどしどしお電話メールお待ちしております。よろしくお願いします。お願いします。ます新築のスタジオですごい、ね、快適な収録を行うことができたのでぜひ皆さんご利用いただけると嬉しいと思います。はい、お願いします。はい、それでは、これにて、新製品イベントを終了させていただきたいと思いますが、最後に林さんの方から何かコメントございますか。皆様 KSM11 ご期待ください。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。